こんにちは。デザイナーと東京レポーターの土橋陽子です。今日は外苑前から徒歩2分のボーコンセットさんにお邪魔しています。早速中に行ってみましょう。はい、こちらに来ました。キムヒロミさん、こんにちは。こんにちは。ご覧の方のに簡単に自己紹介をお願いいたします。はい、はじめまして、私ヒロミキムと申します。ザマのデザイナーをしております。私は、建築インテリアをしていたんですけれども、ミラノでプロダクトデザインを始めて、それから2014年に地球環境とライフスタイルを、上質なライフスタイルを提案するというプロダクトの会社を始めました。で、昨年の2022年6月に今回このザマというブランドを立ち上げて、今回デザインアートに紹介させていただくことになりました。ありがとうございます。はい、早速ですけれども、こちらのザマすごく綺麗だなって思うんですけれども、はいはい、ありがとうございます。ありがとうございます。作品について教えていただけますか。はい、こちらは空気と音を整える機能性のあるアートです。どういった機能があるのかといいますと、例えば吸音だとか防音っていうのが基本なんですけれども、新しいオプションとしては、光触媒を使って抗菌ですとか、防カビ除菌消臭といった機能もあります。また天然素材を中心に使用しておりますので、調湿効果だとか断熱とかそういった効果もございます。はい、こちらの模様もすごくなんか先ほどお伺いしたんですけれども、はい、日本の伝統的なものだというお話も。はい、そうなんです。これは日本の伝統柄の七宝柄というのを元に作ってるんですけれども、例えばこういうのって取り外しが簡単にできるんですね。でマグネットでくっついてますので、こういう形で取り外して形状を変更していただきたいとかっていうのも可能になってます。いろんな模様がこういうふうに描けるっていうことなんですね。はい、ありがとうございます。こちらたまたまスチールの入ってる壁ですので、こうやって直接できるんですけれども、実際は金属プレートを一つずつお付けしてますので、皆さんのお家の壁の素材に合った例えば釘ですとか、あと粘着テープとか強力な両面テープとかで最初に金属プレートをつけていただいて、それからこれをつけていただくというような形になります。なるほど、壁を傷つけないっていうことですね。そうですね。で持ち運びもできますので、お引越しの時とかも例えば防音壁の場合は持ち運びできませんけれども、こういったものだと1枚ずつ持ち運びができるというようなものになっています。ありがとうございます。はい、それでは次の作品に参りましょう。あちらも素敵ですね。はい、ありがとうございます。ちょっと打って変わって自然のようなモチーフで、何か砂漠のような砂浜のような、はいはい、そうですね、サハラ砂漠だとか、あと幾何学っていうのをベースに制作しています。こちらの布は何を使いなんですか。はい、こちらはヘンプという生地を使ってるんですね。ヘンプっていうのは、オーガニックコットンよりも、とても地球環境に優しくて、例えば水資源が少なく済んだりだとか、あと一年草だったりだとか、あと無農薬、その農薬を使わずに栽培ができるので、非常に地球環境に優しい布なんですね。はい、テクスチャーも美しいですよね。そうですね、ありがとうございます。ですごく強いんですよ。普通のコットンよりも2倍の耐久性があります。はい、大事ですよね、インテリアの時に。はい、次の作品はこちらですね。はい、先ほどのとはちょっと打って変わってシックな感じで、グラフィカルに遊んでいらっしゃるように見えるんですけれども、教えてください。はい、ありがとうございます。こちらはタータンというタータンチェックという柄をベースに組み合わせたコンビネーションになります。例えば、こういったタータンチェックの柄だとか、また後で見せるんですけども、違った雰囲気を醸し出して、個人様でいろんなグラフィックを楽しんでいただくということも可能になっています。はい、じゃあこちらの方にどうぞ。ありがとうございます。
こちらは先ほどと打って変わっていろいろなパターンがありますね。そうなんです。こちらは私たちが持っているデザインパターンのいくつかをコンビネーションして展示しているものなんですね。例えばこれは、波という名前のものなんですけど、波からモチーフにして作ってます。例えば上のものはリーフと言いまして、葉っぱをモチーフにして作ってます。その上の方は凪と言いまして、風がない状態の波をモチーフに使っています。こうやって1枚ずつ皆さんのお好みに合わせて、インテリアに合わせてコンビネーションして楽しんでいただくことができます。面白いですね。こう色を取り合わせても素敵ですし、そうですね、気分で変えられるんですね。はい、そうなんです。なるほど、面白いです。はい、何かこの一枚一枚何かこう印があるって先ほどお伺いしたんですけれども。そうなんです。例えばこちらの裏に貼ってあるこれ NFT 証明書というのが一枚一枚のパネルに付いています、付属しています。 NFT、 はい、NFT 証明書というのはブロックチェーンを使った証明書のことなんですけれども、アートとしての信頼性、価値というのが生まれてきますので、またお客様のその所有の管理ができるんですね。ですので将来的に例えばこれを皆さんの所有のものを合わせて大きなビッグピクチャーとしてモザイクアートみたいな形で皆さんと一緒にアートを楽しむことができるようになっています。つながれるんですね。です楽しいですね。ありがとうございます。アナログとデジタルを行き来するという、はい、ファブリックパネル新しいですよね。はいはい、ありがとうございます。こちらの展示は10月29日日曜日まで開催しております。ぜひ皆さん展示会場に足を運びになってください。ありがとうございました。よろしくお願いします。